こんにちは。転職活動やキャリアについての情報を集めるとき、重要になってくるのが時間の効果的な使い方です。時間を有効活用しながら、転職活動を進める必要があります。まず前提として、転職活動における時間管理術のポイントをお話しします。転職活動における全体のスケジュールとポイント。ステップ1、いつまでに内定を取るのか目標設定する。期間、集中できる場所で1時間くらいで仮決定する。ステップ2、なりたい自分、過去の成功体験から自己分析を行う。期間、自分で一尾考え、友人、家族などと相談する。10日以内。ステップ3、求人を探す。人材紹介会社に登録し、随時相談する。期間、転職活動開始時期から自分が転職活動を終えるまで継続。ステップ4、書類を作成する。履歴書、職務経歴書。期間、3時間以内で作成する。人材紹介会社の添削サービスも検討。ステップ5、企業へのエントリー後、面接に行く。期間、企業の求人意欲の減退から長期化の傾向があります。転職活動自体は、3ヶ月ぐらいは時間を見るべきです。長期のように大まかな予定を立ててから、細かいスケジュールに落としていきます。あなたが現職の場合は、仕事が忙しい時期と、面接のピーク時期が重ならないように、注意が必要です。短期で転職が決まるのか、長期化しそうなのかは、書類の通過率や面接の合否で読めてきます。最終面接で落ちたり、案件がクローズすることもあります。最初に立てたスケジュール通りにうまくいかなかった場合は、再度自己分析をする時間や、人材会社に相談に行く時間、書類を手直しする時間、受ける会社を変える時間を予定に落とします。転職活動における時間管理や、面接調整のポイント。最後に転職活動における時間管理や、面接調整のポイントを挙げます。1、複数の会社を受ける場合は、空いている時間を切り分けて、連絡、ダブルブッキングしないように、十分に注意が必要です。2、土日、祝日は基本的には、企業は面接をしない。会社面接は平日の日中、遅くても19時30分までです。20時以降の面接開始時間や、土日、祝日に、特別に面接をしてくれる会社があれば、必ず御礼を必ず言うのを忘れないでください。3、第一志望の会社と第二志望の会社がある場合、最終面接ができる限り近い日程になるようにする。第二志望の会社から内定が出て、第一志望の会社の最終面接が1ヶ月後だったとすると、そこまで待ってくれる会社は稀です。日程については可能な範囲で調整して、同時に進むようにします。4、面接希望日時の開始時間と終了時間をわかりやすくメールする。例えば、10月20日、期、13時、15時の場合、10月20日、期、15時開始で面接依頼を受ける可能性もあります。この場合、13時開始から15時終了までと書くのが適切です。今日は少し長くなったので、ここまでとしますが、明日から私が実践して実際に効果があった転職ノウハウをお話ししていきます。特に明日は五感を駆使して体感的に情報収集というテーマでお話しします。あなたは情報収集法は確かですか？転職を成功させるには、まず正しい情報収集が重要です。ですから、必ず読んでください。どうか楽しみに待っていてください。